皆様どうも、よっチャンネル TV です。超久しぶりにね、河原に来ました。焚き火です。タープもないし、テントもないし、あるのは酒とつまみだけなんですけどね。曇ってるんでね、雨降っちゃうともう一発アウトなんだけど、まあ、気にせずね、やりましょうか。では皆さん、それでは、エブリデイサンデー、うまい。釣り人がいます。で、まだね、時間がね、4時47分なんで、まだ明るいんです。で、久々にね、本読もうかなと思って、これですね、日本のね、731部隊の、記録というかね、人体実験をやったとか、そういう話あるんですけど、こういうの読みながらお酒飲んで、これも持ってきましたよ。クマスプレー。危ないですからね。クマに食われないように、一晩中ね、火絶やさずにね、焚き火やって、車で寝ます。では、後ほど。持ってきたね、廃材もね、ちょっと割ってね、焚き火する準備はね、もう万端なんですけどね、なんせまだちょっと明るいんで、ちょっと宴をね、始めようかなと思っております。もうちょっとしたらあれだな、だいぶね、気温も下がってきたんでね、寒いんで、ちょっと火、ね、点火したいなと、思います。もうちょっと飲んでね、暗くなるまでちょっと時間を潰したいと思います。あカツオ買ってきました。なんか今年ね、カツオがね、千葉からね、上の方へ北上してこないみたいなんでね、気仙沼の人たち、超困ってるみたいよ。これ静岡のやつみたいだけど、気仙沼のね、カツオはもう食えねえのかな。ニュースでもやったけどね。うん。あ、でもうまいね。あ久々に食いましたけど。うまいですね。最低気温が夜中でもね、9度ぐらいなんでね、まあなんとかしのげっかなとは思ってるんですけど、まあこれ食ってね、少し腹を落ち着かせて、うん、焚き火ですよ。これがメインで来てるんだよね。いやいや、寒いな、こりゃ。焚き火だ。それで焚き火ちゃった。安定のね、あれだね、文化焚き付け。最高ですね。もう北海道の人なんかみんな使ってるから、薪ストーブとか。間違いないね。この建材がね、またよく燃えるんですよ。最高ですよ。あと今日ね、桜ね、ちょっと大処分セールで全部持ってきたんで、こういうのもね、描きたいなと思ってます。ビール飽きたんで、缶チューハイだね。桃なんてあんまり飲まないんだけど、うまそうだったんでね、ちょっと買ってきました。氷入れてね、長いんでね。あとね、食い物ね、鶏肉とね、ラム買ってきたんだけど、さっき
き食ったね、海苔巻きとね、刺身でね、ちょっとお腹いっぱいになってきたんですよね。多分食えねえな、こりゃ。最悪非常食でね、カップラーメンあるんで、まあ、夜中腹減ったらそれ食おうかなと思ってんだけども、困りました。ようやっとね、7時過ぎてね、若干暗くなってきたんだけど、焚き火がね、まあいい感じですよ。こんな感じでね、燃やしてますけど、本当はね、場所変えてね、明日は今度違うキャンプ場でね、連泊しようかなと思ったら、さっきね、仕事の人から電話来てね、もういい加減にしてくださいみたいな。現場やってるんで、金曜からもう来てくださいって言われたんで、もう仕方ないんで、今日ここ泊まって、家帰ってドン片付けて、仕方ないんで仕事行きます。さすがね、エブリデイサンデーではまずいですよ。毎日日曜日なんてニートですからね。ダメですよ。もう薪ね、バンバン燃やしちゃってね。まだ7時でしょ。8、9、10、12時まで5時間焚き火タイム。酒もいっぱいあるんでね。とりあえず楽しんで仕方ないんで仕事に行きたいと思います。多分あともうね、カメラ回しませんよ。もう楽しみます。梅雨の晴れ間もあんまりないんでね、楽しみます。明日の朝は多分安定の二日酔いでしょうね。では。残ったお肉はね、ラムは、今家で焼いて、これからいただきたいなと思っております。でもこんなにね、全部食えないんでね、半分ぐらい焼いて食べたいと思います。いや、楽しいキャンプでした。それでは皆様、また次回よろしくお願いいたします。